当にありがとうございます。私はこのサンタクロースがすごく子供の頃から好きで、皆さんサンタクロースいつまで信じていましたか？いくつぐらいまで覚えてる？小2か小3。小2か小3、そうですよね。私もそうでした。大体そのぐらいです。いかがですか？3年生ですね。3年生ぐらい。同じですね。3年生。3年生。多分2年か、そうですね、やっぱ3年か。皆さんそうなんですね。どうですか、今の皆さん。ああ、ゆきえさん。3年か4年生ぐらい。もうほとんど同じ。やすこさんいかがですか？幼稚園まではなんかサンタがいると思ってきました。幼稚園。はい。もう小学校からは違うと。はい。分かってるか。実はこれは大変面白くて、私も小学校のやっぱり3年ぐらいまではいると思っていたんですね。実は娘が子供の頃にどこまでサンタクロースを信じさせてあげたらいいかなって思って、ずっと信じさせようと思ったんですね。でもそろそろ本当にサンタクロースってママいるのって聞かれた時に、その時に私の千代田火星時代の上司がカトリックの人だったんですよ。キリスト教だったかな。で、その時に聞いてみたんです。うちの娘がそろそろなんか本当のことが分かってきたみたいなんだけれども、もう言った方がいいでしょうかと。あえて教えることはないよって言われたんです。それが美しいんですね。だからやっぱり神秘を信じさせるというそのことがとても大事だということで、皆さんの子供がね、今哲郎さんがちょっとお話ししましたけれども、お子さんができた時に、またね、もうすでに由美子さんこんな若いおばあちゃんですけれどもね、やはり私も、孫がいて、本当にサンタさんってどこから来るのって昨日聞かれたんですよ。で、娘もそうだった。煙突がないのに童話には煙突から入ってくるわけですよね。真っ黒にもならずにね、隅で真っ黒にもならずにちゃんと現れて、で靴下にプレゼント入れるわけですよね。それでも、昨日聞かれました。でもね、いい子にはちゃんとそっと入ってくるんだよっていうふうに伝えたんですね。やはりそういうふうに夢を持たせるということが、やはりいくつになっても大事だなと思うわけです。なので私も自分の子供の頃のワクワクしたときめきをね、サンタクロースいつもいくつになっても私にもサンタクロースが現れるのかなと思って、今日はモーニングセミナーでもね、サンタの帽子をかぶって今日ね、帽子をかぶってサンタクロースにちょっとなってみましたし、そういうことをやっぱりいくつになってもワクワク感をぜひね、皆さんに持っていただきたいと思います。そんなことで今日は見せるマナー講座の皆さんがね、とても関心を持ってくださったことに気がつきました。先ほど聞いて、実はちょっと私の講師紹介、今の私があるのは実はこのアイオニスドア損害保険の31年間の勤務でのことがあるから今の私があるんですね。どんな経歴かだけちょっとお伝えしたいと思います。社員教育部門っていうのは社員研修、新入社員研修から中堅研修、それから管理職研修という階層別の研修を担当しました。でその他に営業の実務研修とかそういったこともやっていくんですね。それが15年やってたんですね。これ映らないかな。でその後社内外教育サービス部門4年と書いてあります。これは実は千代田火災、もともとは千代田火災だったんですけど、千代田火災はトヨタと提携を結んでいたんです。トヨタ自動車で、私はこの4年間で外に向かって、トヨタディーラー、トヨタカローラとかトヨペットさんとか、そういうところに行って教育サービス、これはやはりマナー研修をしてトータルで19年間マナー研修をやってきました。ここで培われたノウハウがあって私は起業することができたんですね。それからその後広報部門で7年間、ここは最高にお金が使えるところでした。まだバブルがはじける前だったので、もう広告費は湯水のように、要するにイメージキャラクター、 CM を流すイメージキャラクターを採用して、ゴルフで
村口文子さんって言いましたよね。あの方をやはり相当な金額で契約を結んで、私はそのゴルフはできないんですが、実際にギャラリーとして彼女の応援に見に行ったりもして、そういう意味では広告費がたくさん使えて一番面白い時代があったと。でもバブルがはじけた途端に広告費が一切削られたということです。それからわけも分からなかった不動産部門に2年、ここで苦しみました。やはりでもずっとね、得意分野をやっていくよりは、やはり不得意分野のこの不動産部門、ここで宅建を取ろうと思って2回挑戦しましたが落ち続けました。結局取れませんでした。娘がそれを取ってくれました。娘は1回でパスしました。でその後秘書相生日生同和損害保険、その時に千代田火災と、大東京火災が合併して、そして私は現在の保険の窓口の社長と会長を兼務している久保田康弘会長、保険の窓口すごいです、そこの最後にその方に仕えて秘書3年を務めてまいりました。そうやって31年間です、トータル OL を、やって、まだまだもうちょっとで定年になるとこだったんですが、まだまだ何かやりたいなと思って、会社を辞めてコンサートホールのレセプショニスト兼マナーインストラクターということで、清居ホールとかクラシックホールでレセプショニストご案内係ですね、そこでマナー研修の講師もしていました。これはアルバイトです。その後2007年3月になるみを設立して、そして2年前で新倉塾、それから来年新倉和子マナースクールを開講します。ということで、もうこれから本当にどんどん私がやりたいことをまた、残りの人生をですね、もういっぱいここで培われた経験を全て出していきたいと、そしてあの世に飛び立ちたいと、もう本当に残りの人生をどうかけるかということに非常に目覚めて、それで私の集大成ということで、今日もお伝えしたいと思っています。ではまずいきますね。はい、会いたくなる声と話し方、実はこれは何の映像でしょうか。ラジオです。ラジオのレインボータウン FM、 これはもう小さなエリアのね、ラジオ放送局ではあるんですが、江東区を中心としたレインボータウン FM というところで、私はパーソナリティを2年間務めることになったわけです。でなぜ2年か、私の思うこととは違うと思って卒業させてもらったんです。実はでも一番勉強したのはボイスコントロールができたんです。ここでこのヘッドホンをかぶって、もうすごい静かに静寂の時間の中で自分の声だけが響くわけです。で相手ともこれ向かい合わせて、お客様がこちらにゲストにいて、私が質問をしているという、結局パーソナリティは相手の思いとか相手の仕事の内容とかを引き出していく仕事です。でこれを2年間やって、これがすごく勉強だったんですが、私の思うこととは違うなと途中で思ったんですね。それはなぜかというと、人の話を聞いて最高に勉強になったか同時に、自分のメッセージをもっともっと伝えたいと思って、卒業させてくださいということでやめたんですね。でもこの2年間の訓練がすごく良かったんです。なのでここから私の声が癒されると言われるようになったのがこの時期だったんですね。実は私、声は非常にコンプレックスがあったんです。どちらかというと声がハスキーボイスで、ちょっと甲高い声、それから早口ということで、あんまり自分の声とか話し方好きではなかったんです。でも夢は、朗読、子供に童話を聞かせたり朗読を聞かせて、それで自分の声だけで相手に頭に想像させて感動を与えるような話し方ができたらいいなと思って、それがアナウンサーだったんですね。だから子供の頃の夢はアナウンサーでした。だから私はその夢にかなり近づいてきてるなと思います。では、会いたくなる声と話し方、
ここでちょっとディスカッションタイムをしたいと思うんですね。ごくごく簡単なちょっと皆さんでディスカッションをしていただきたいと思うんです。テーマ全然簡単です。最近楽しかった出来事は何ですかという、なんでこんなテーマで話しているのかというのを後で感じ取っていただきたいと思います。最近楽しかったこと、思い出すことあるでしょうか。では話し方には別に今かっこつけないでっていうことはあえて言いました。言葉よりも嬉しそうに語る表情の方がすごく読み取れるんですね。由美子さんもすっごく楽しそうにね、ずっとここにね語ってた。前に出てもそのまんまの表情がここで生かされてるんですね。なので人というのは心が喜んだり楽しんでいる時にはそれを語っている時っていうのはものすごく生き生きしてるんですね。ディスカッションの時でもそうだし、人前にここに出るのもちょっと緊張するかもしれないけどほとんど変わらない状態でつながるんです。これがまず一つ大きな、特徴なんですね。だから言葉よりも人は微笑む表情や嬉しそうな表情の方をなんか楽しそうだな、この仕事この人好きなんだなって思わせるんですね。商品これを買ってくださいというよりはまず自分法人ブランドではなくて新倉和子ブランド、自分の、個人の新倉和子株式会社なんですね。だから自分がもう嬉しい、それから楽しいことを語っている時は大体ニコニコするんですね。辛い時はニコニコなかなかできないので、楽しいことっていうのは連鎖が起きるんですよ。なので皆さんも自然ににこやかな笑顔で聞くようになるんですね。これもやっぱり連鎖なんですね。だから楽しいこととても大事。それからボディーランゲージが豊かになってくるんですね。弓矢さんがね、やっぱり手がだんだん入ってくるんです。だんだんね、その時の情景が浮かぶので思い出してくるんですね。で、私も割とボディーランゲージ使うので、やはりこのボディーランゲージも非常に相手に説得力を与えるんですね。なので、そういう手も使うのもとても大事ですよということですね。ですから内容よりもまず楽しいこと考えていただくことがまず意味があります。ただそうは言ってもこれからやるのが多少コツもあるよということから本題に入っていきます。まず繰り返し営業ってよく言うんですけれども、すぐ商品って売れないですよね、ビジネスでね。で、自分がやってること、例えば新倉和子のマナースクールぜひあなた来てって言っても来るものではないので、何回か私という人間を知って新倉和子ファンね、川原由美子さんね、岩崎恵子さんもねファンになってくださった、そういう意味でいつも言ってくださる新倉和子に会いに来るというふうに皆さんが思ってくれるのが一番嬉しいので、私が商品なんですね。なので物ではない。なので会いたい、その人に会いたいと思わせる魅力、これが多少コツもあるけれども常に自分の心がやはり、前向きで明るいかどうか、それが大事だよということです。そして会いに来ます、何度かね。でも例えば皆さんがビジネスで考えてこの商品を売りたいと思った時に30分時間くれますかっていうとなかなか相手は引いちゃうんですね。5分10分、せいぜい10分でおいとましますので10分間だけお時間いただけますか。そして、売る話をしないで相手の話を聞いて、じゃあ今日はありがとうございましたと言ってパッと引く。そしてまた近くに寄ったのでまたお邪魔させていただきます、その後いかがですか、お元気ですかとかいうことでちょっと500円ぐらいのものでもいいのでちょっと可愛いお菓子を持っていくでもいいと思うんですね。そうしたらちょっと心がぐっと掴んでくるわけですね。今日もお時間取っていただいてありがとうございますと言ってまた引く。はい、今度メリークリスマスって言って、ちょっとクリスマスのグッズを渡しに行く。こんな繰り返しの中で相手はだんだん心が開かれていくんですね。ところであなた何の仕事やってんの、何の商品売ってんのと聞かれたら閉めたものですよね。これが繰り返し営業といって、売ろうとするんじゃなくて相手に会いに行く、あなたに会いたいのという気持ちで行った時
伝わるんだよということなんですね。これがやはり時間はかかるけれども、結局そのような人としての魅力をどれだけ与えるかということだと思います。そしてコツもあるので、これからコツをちょっとやっていきたいと思うんですね。はい、では会いたくなる声のはい、まず声とは音ですよということなんですね。声が音が先に出て、言語内容は後から来るんですよということなんですね。皆さん先にすぐ新倉家族の声、音が高い低い、そういったイメージの方が先に立つんですね。それから敬遠される声もあるよ。じゃあどんな声って後でやってみます。会いたくなる声は心地いい響きなんですよということなんですね。では声、についてちょっともう少し掘り下げていきたいと思います。自分の声の質、それから、そういったことをまず分析をしてみていただきたいんですね。第一印象は6秒でつかむと分かると言われるんですけれども、これはもう皆さん研修でよく聞くと思うんですけど、メラビアの法則というのがあって、これは視覚で訴えるものですよね。見るもの、これが 55% ですよね。それから実はこの声、これが 38% 印象の中で占める。それから内容なんですね。だから研修やこういった講座いくらやっても1回で全部身につくはずはないので、だから繰り返しやるんですね。たった 7% しか相手は記憶に残らない。だから研修のやる意味ってあるわけです。そうすると私としてはやりがいがあるわけですよね。でもこの今日は特にここをちょっと中心に声の 38% の意味を考えていきたいと思うんです。はい、皆さん自分の声とか声質とかちょっと自分でもう少しこうしたいな、自分の声暗いと思われてんじゃないかなとか、自信がないなと思う方どのくらいいらっしゃいますか？自信がない。でもよくいい声だって言われるよっていうことですね。あじきさんもいい声ですよね。そうしたらもうその声の特質をね、さらに磨き上げていくためのそのコツもちょっと一緒にやっていきたいと思うんですね。まず声の中でも、高低ですよね。高いか低いか、これが気になる。高低ねですよね。それから声が大きいか小さいかもありますよね。ボソボソ声。それからテンポです。速い、ゆっくり、このテンポはどうか。それから間です。実は私が一番大切にしているのは何かというと、説得力を相手に持たせたいなと思った時に、一番の私の奥義、ここなんです。間です。実は静寂の時間って非常に不安なんですね。私がここから例えば出てくるときにすぐ出てきて「皆さんこんにちは」ってすぐやると呼吸が合わないんですよ。だから一言言う前にみんなが一瞬ちょっと静寂な時間を保ちながら「あれいつ言うんだろう?」と顔を上げた瞬間に「皆さんこんにちは、ようこそお越しくださいました」とやると、皆さん一斉に見た瞬間に話をするんですね。そうすると相手と呼吸が合うのでものすごく印象度が高まるんです。この呼吸を読まないと、ずれていくんですね。そういったこともちょっと後で実際に体験していただきたいと思います。では皆さん、あいうえおとよく言葉がありますよね。ちょっとね言ってみていただきたいんですが、ただあいうえおじゃつまらないので、幼稚園の生徒になって加えてドレミファソラシドをちょっと歌ってみていただきたいんですね。自分のどのトーンからドドドちょっとやってみてください。ドドレミファソラシド。じゃあ下がりましょう。
ですけれども、実はどのトーンが一番明るくきれいに聞こえるでしょうか。ドレミファソラシドの中でどうぞ皆さん言ってみてください。ドレミファソラシド。そうピンポンです。そうなんですね。コンビニだとラドレミファソラ、いらっしゃいませいらっしゃいませ、ようこそお越しくださいましたっていう感じ、甲高くなる。ソだと、はい、ドレミファソ、おはようございます、いらっしゃいませ、ありがとうございますと明るく聞こえて、そんなに甲高くなくはっきりと聞こえるのがドレミファソのソを意識して、これから皆さんでお話をしていただきたいんです。じゃあもう一回ドレミファソ、はい、じゃあもう一回ドからいきます。ドレミファソ、おはようございます、おはようございます、こんにちは、こんにちは、いらっしゃいませ、いらっしゃいませ、こんばんは、こんばんは、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございました、ありがとうございました、失礼いたします、失礼いたします、よろしくお願いいたします、よろしくお願いいたします。とっても明るくなるんですね。これを意識してください。ではあいうえおの滑舌、この顔の表情の、ちょっと顔がありますけれどもね、丸い、私みたいに丸いお顔、はい、こういう風なお顔だとしても、口角を上げるのはここですよね。でもここだけ今の若い子たちは硬いものを食べないので、流動食が多いので口角を上げることはできるんです。上げてみてください。ギュッと上がりますよね。でもこれだけじゃ足りない。本当は表情筋33、ここに表情筋があるんです。ここなんです。ここを意識してグリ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 ってやってみてください。ここが硬くなってるんです。ここを使ってないんですね。だから、表情の豊かな人はここが非常に豊かに動きます、ね、ここを意識するようにしてあいうえおってやるんですけれども、あいうえおじゃつまらないので、ちょっと楽しい言葉をやっていきます。ついてきてください。難しくないのでいきますよ。はい、あなたに会いたいあいうえお、あなたに会いたいあいうえお、顔がかわいくかきくけこ、顔がかわいくかきくけこ、早速誘ってさしすせそ、早速誘ってさしすせそ、たまにはたっぷり立ちつてと、たまにはたっぷり立ちつてと、並んで仲良くなにぬねの、並んで仲良くなにぬねの、はっきり発音はきふへほ、はっきり発音はきふへほ、毎日今ほら聞こえましたね。毎日前向きまみむめも、毎日前向きまみむめも、やきもち焼くなよやいゆえよ、やきもち焼くなよやいゆえよ、私に笑ってわいうえを、私に笑ってわいうえを、楽しい言葉でしょね、やきもち焼くなよね、いいでしょ、やきもち焼くなよってやってみてください。そして女性はね、私に笑ってわいうえをって言ったらユーモアがあふれてね、笑っちゃいますよね。そういうふうにこういう言葉も非常に可愛く覚えられる。あいうえおだけじゃつまらないので、そうやって少しずつここを、そうすると皆さんが笑顔になってくるんですね。笑顔になった時にスタートするんです。ですから私は例えばそこにね控えてますよね。もう控えてここに来るまでブスッとしてないんですよ。もうここからね、もうここにいる時から笑ってるんです。にっこり笑ってさっと思ってで来るわけです。で普通はそうじゃない人が一般的に多いんですね。はい、みんな加藤さんお願いします。これじゃおかしいですよね。ここで急に営業スマイルじゃおかしい。これじゃやっぱりね、あ、営業スマイルだなってすぐ思っちゃうんですね。なので、ようこそ皆さん来てくれてありがとうっていう気持ちになった時に、もうそこで本当にありが
という気持ちがもう準備の段階からなくてはいけない。ですから今最初にスタートした由美子さんが語る前に今度はじきさんもそこ立っててって言ったのは、実は次に自分が話するんだなという準備の段階でどういう表情をしているかを見たわけです。そこが結構大事なんですね。そうすると自分が順番来るまでこうしてよっていうんではなくて、もうしっかりと整えていくわけです。そしてじゃあお願いしますって言った時にもうすでに最初から営業スマイルじゃなくてにっこり笑って話ができるかどうか、準備している時です。結構そこを人が見ている。一番そこが力が抜けてる時、またはドキドキはしてるかもしれませんけどね、やはり準備段階から大事だよということで、2番目の方に立っていただいたわけです。そこがまだまだ準備としてはまだ足りないなというところです。でもこれからきっとしっかりできると思います。さあ次、経営5つあるんですね。1つは、ここにはあえて触れてません。こもった声、はい、こもった声。皆さんどうでしょう。ご自分はどうですか。自分でこもってるなと思う方いらっしゃいます。やすこさん、そうこもってる。こもってるようによく言われたことどっちかっていうと低い方の声じゃない。そうですね、こもってはいないと思うんだけれどね。一つはこもった声ね。これはこもった声はどういうふうに相手に印象づけられるかっていうと、ちょっと、聞き取りにくいので相手がストレスを受けてしまうということもあるんです。その意味はなかなかはっきり聞こえないの。それから2番目に小さい声、これも困りますよね。どういうふうに思いますか。小さい声だと皆さんの受ける印象、小さい声の人の話を聞いたらどういうふうにまず自分は思いますか。どうぞちょっと話してみてください。ボソボソっとしてたら、自信がない。そうですね、自信がない。あとはどんなふうに感じますか。消極的に見られますよね。気が小さいとかね、そういうふうに思われる。じゃあ3番目、ご自分が声小さいなと思う方、あんまりここにはいらっしゃらないでしょうね。多分いないですね。はい。では大きすぎる声、私も大きい方ですけど、大きすぎる声、要するに怒鳴り声みたいなねところですね。大きすぎる声、どうでしょう。これ聞き取りやすいかもしれませんけど、自分勝手な印象を受ける、無神経ですね。だから怒鳴り声みたいなものです。ただ大きければいいってもんではない。あんまり大きすぎるとね、セクシーではないですよね。はい。それから甲高い声、これ女性が多い。私もそういうふうに自分で思ってました。キンキンするような感じです。だから民間のアナウンサーよりも NHK の女性アナウンサーの方が非常に安定感のある、低くて深い声がいいんですね。心地いい声って高い声じゃないんですよ。結局低くて深い、響くような声なんですね。それから5番目、ダミ声。これちょっと難しいですけどね、声を潰した声ってありますよね。ダミ声、これはちょっとずる賢いようなイメージが感じられてしまう。甲高いは神経質とかうるさい、感情的に見られる、女性のヒステリックな感じですよね。これが敬遠される声と言われているんですね。さあ皆さんは自分はどこに声質があると思うでしょうか。低ければ低いなりのやはりお腹から出すのがいいですし、後でちょっとやってみたいと思います。会いたくなる声は心地いい響き、この3番目ですね。できる人は男も女も、できる人は低くてアルトで深い声とよく言われているんですね。ではそれはどういうふうにしたらできるのかな。ただ低くて深い声っていうのはどういう場面でいいかというと、皆さんクレームとかものすごく相手が感情的に怒っている場面を想像してみてください。クレーム電話とか受けたことのある人、
ありますよね。私ももうこれはもう経験しているので、女性のクレーム、悪質クレーマーになるともう最悪状態、甲高くてキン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 してすごい早口です。で、私もこの時に、6ヶ月間受けたんですね、そのクレームを。6ヶ月だから右の耳がこっちですね、右の耳が突発性難聴になったなんて、そういう持病を受けてしまった時々まだ起こる時がある。これがその時のもういや聞きたくないっていう思いが難聴になったんですね。突発性難聴です。すごい耳鳴りが響いて、ゴーゴー音がすごい耳鳴りが起きて、もう死にたくなるほど辛かったです。でも、今乗り越えて、それでもやはりそのことがあったからクレーム研修ができるようになった。だから人生っていうのは無駄がないなって思うわけです。でも相手が感情的になった時には逆に低くて深い声で話をすると、そのクレームが収まるという知性と信頼を獲得できるんですね。ですから相手がカーッと言ってきた時に逆に自分は抑えて、できるだけドレミファソのソも大事なんだけれども、時と場合によってはドであってもはっきりとした滑舌であれば低い声の方が相手のクレームが収まってくるということもあるよということなんですね。そこの使い分けをしていくわけです。それからできるだけ間を取る、早口で言わないということなんですね。相手の感情を鎮めるには早口はダメなんですね。ゆっくり話した方が、相手が落ち着いてくるという、そういった、作用が働くわけです。では次いきますね。ボイスコントロール。知性を感じる人は声の高さとか調整できるんですね。うるさいなと思った経験ある人、何でうるさく感じたことがあるでしょうか。ちょっと話し合ってみてください。うるさい、もう髪に触るという場面、何かあったでしょうか。ちょっと思い出してみてください。どうぞ。電車の中ありますよね。すごいあるんですけれど。これは簡単にだから。なんか出ましたか。思い出せません？私たくさんあるんですよ。いっぱいあるの、そういうの。うるさい、おだまりって言いたくなっちゃうことがあるわ。いいでしょうか。高額のトラックとか。どうですか。その場で、電車の中の会話ですとか、あと私の経験は職場の上司に問題点を相談したときに、女性なんですけども、脳天下の声をして喋られると聞いていたくなくなるような、耳を塞ぎたくなくなるような、そんな経験がございます。はい、ありがとうございます。実際いかがですか。ありますか。僕はなんか静かな場所っていうか、そんなに賑やかでもない場所で、割と近距離で、2人とか3人とかで喋ってるのに、結構ギャギャ喋る友達なんかがいて、ゆきちゃんじゃないですけど大学の友達なんですけど、もうちょっと静かにしてもらってもいいんだけどなと。ありますよね。そういう時って注意しちゃう。黙ってる方が
人の日本の居酒屋はね、すごいですよね。周りはうるさいっていうのもあるんですけど、それを超えてうるさくなっていく。そうそうそう。なっていくとこう相手がうるさいからこっちもうるさくなるのね。わかります。はい、ありがとうございます。ではケイさんいかがでしょうか。ちょっとデパートに行った時に子供がお子さんがなんか欲しかったのかなんかギャーギャー泣いてて、それをお母さんがうるさいわねみたいな、なんかすごい強い口調で子供を叱ってて、それがなんかとってもちょっとなんかこっちが気使っちゃうじゃないですけど、なんか気の毒でちょっとなんて言ったらいいんだろうっていうような時がありました。わかります。あります。いや、皆さん経験あると思いますね。はい、ありがとうございました。じゃあ、池田さんいかがでしょう。電車の中で誰かの悪口とかを、声はそんなに大きくないんですけど、なんかちょっと声の通る方ですごいなんかこのお客さんでこういう人がいたとか、上司でこういう人がとかいうのを言ってるのはちょっともうやめてほしい。そうですよね。はい、もうよくわかります。皆さん。最近なんですけど、クラシックコンサートを普通に行って、ひそひそ声なんですけど、そう話す声が本当に私、ね、静かに話してるのにうるさいね。そうですね。はい。これは私も経験あります。安子さんいかがでしょう。職業柄っていうか、お店の若いブランドの販売員さんがいらっしゃいませってこうなんかちょっと投げやりな感じで喋ってるのがすっごい気になるっていうか、そんなものでいらっしゃいませって言っても誰に言ってるいらっしゃいませかわかんないみたいな、私はなんかそれがなんかこう耳障りに感じる。ありますね。いや、皆さんご経験あると思います。そうですよね。また大きな声で電車の中、私はロマンスカーでね、静かなロマンスカーの中で、前もちょっとこの講座であるところでお伝えしたことがあるんですけれども、男性2人が入ってきて悪口三昧だったんですね。どうも教育者だったらしい。教育者らしいです。職業まで分かってしまった。学校のどうのこうのって言い始めて、で金銭の話と、それからケチだよなとかなんとかとこう言ってるわけですよね。でそのロマンスカーの一車両全部に聞こえたんです。もうどうしようかと思ってよっぽど注意しようかと思ったんですけども、やはりちょっと相当な怖めての顔だったんです。さすがにちょっと言えなくて、出てってもらいたいなと思ったら町田で降りてくれた、箱根から町田で降りてくれたんでよかったんですけれども、やっぱりその時にそういう時の話の内容って大体褒めてないんですよね。悪口が多いんですよ、非難で。これはなぜそういうところでかえって大きな声で喋ってるのかなと思うんですが、威嚇なんですよね。普段自分が言えないことをぐーっと我慢しているから、関係のない私たちにここで自分は偉そうに喋るわけです。きっと相当ストレス溜まってんだろうなって逆に思って、かわいそうなんだなと思うわけです。その時の心待ちまで読めてしまうんですね。これがやはりその時に、あの人は素晴らしいよな、いい人物だよなって褒めてんだったらまだ聞きやすいんですが、大体悪口だから、ボイスコントロールしてない人というのは割と自分勝手なんです。なので自分がなんですよね。で、周りのことを思っていない。で、私も先ほど、清井ホールとか、レセプショニストご案内係をしていたと申し上げました。クラシックはまさにおしゃべりしたらもううるさいとなって出てってくださいなんですね。で、こうやってひそひそ話されるとみんなグッと後ろ見たりしますよね。これで感じ取らない人はもうダメですよね。そういう時はレセプショニストであっても、お客様ちょっと失礼しますと言って出てってもらうように気持ちよく追い出さなくちゃいけないんです。これが大変なんです。あと、ちょっと余談ですけど、帽子かぶってるお客様に、お客様帽子を脱いでいただけますかっていうのなかなか言えないんです。なぜなら頭にコンプレックスを持ってる方もいるんです。なのでつばのこういう広い帽子はもちろんこれは外していただくんですけど、普通のベレー帽とかちょっとつばがちょっとある程度の方にそれが大クレームになることがあるんですね。それを外してくださいっていうか、そういうふうにやはり空気を読みながらという
非常に難しい。でもひそひそ話っていうのも非常に結構目立ちますでしょ。なのでやはり自分中心になるとやはりそういうことが起きるよ、相手の周りを見ないとダメだよねっていうことですね。それから私は最もすごいなと思ったのは、日本の居酒屋はうるさいです。でもプラハに行った時にね、居酒屋行ったんですよ、友達2人で。そうしたらなんと静かなんです。ここ居酒屋です。はい、みんな乾杯してください、どうぞ。今それぞれグループでじゃあちょっとね、乾杯ちょっと、してみてください。ではね、ちょっと意識します。プラハのように静かに語るんですけど、もっとわーっと普通してるんですけどね、日本の居酒屋ね。じゃあちょっと相手のことを考えないで、勝手にちょっと皆さん喋ってみてください。勝手に。で、乾杯してください。3人と4人でどうぞ。何でもいいです。何でも喋ってみてください。じゃあ自分の声について特質言ってみてください。私授業中喋ってもあんまりいいね、これいいってね。普通に喋ってるのに遠くからうるさいところ。で、それ聞くと、なんかやっぱ自分のなんか口から耳に伝わってる声と違うから、それはやっぱ嫌なんですよ。なんか違和感っていうか、そんなにそうなんか、ただいい声だって言うんで、これがいい声なんだなっていうのを。次にですね、お隣のグループ、ちょっとまだちょっとくっついてるんだけれども、隣のグループにあまり聞こえない、そのグループだけの範囲で声をちょっとコントロールしながら、こちらのグループがもし静かで、こちらのグループがうるさくて気になったりしますよね。お互いに気にならないぐらい自分のグループだけでひそひそでもなく、ちょっと声のトーンを落として自分のグループだけに聞こえるようにちょっと声のトーンを変えて話してみてください。もう一回乾杯から。その話をそのトーンでしていいのかなって、聞こえちゃう。はい、ありがとうございました。ちょっと声殺したでしょ。実はプラハの居酒屋が今よりもうちょっと低い感じでした。たくさん人いるんですよ。たくさんそれぞれのグループで飲んでるんですけれども、本当にうるさくないの。もうびっくりしました。ということはやっぱり寒いので、冬でしたからね、寒いので寒い北国ってあんまり大きな声出さない、エネルギー使うから。なので相手にだけ聞こえるようにしゃべるんですよ。これがすごいボイスコントロールで感動したんです。なので、2人で1対1はもちろん2人で語るやけれども、大勢のグループもあったんです。それでも今のような声で相手の他のグループに迷惑かけないようにしゃべってるわけです。日本の居酒屋はもう我も我もだね、絶対に勝ってやるみたいな、あのグループで勝ってやるみたいな、ってやってますけどね。そこが大きく違うので、なんとも品を感じたわけですね。品というのはどこから来るのかと思って、私ももちろん居酒屋行けばイエーイなんてやりますよ。だけれどもやっぱり時と場合によってはやはり品を保たなくちゃいけないなと思う場面では、やはり声のコントロールをしなくちゃいけないなと思うわけですね。じゃあ今度、正面の方意識してください。ちょっと待ってね、じゃあ指さしといてください。塚尾さんいいですか。いい塚尾さんごめんなさい。正面の方を意識して、はい、隣の人の話が気にならない程度に簡単に、はじめまして、私、肉屋勝子と申します。
仕事は何々をやっていますと簡単な自己紹介を隣の人に耳がいかないように正面だけの人を意識してちょっと言ってみましょう。どうぞ。お通夜みたいお通夜みたいで、はい、顔の笑顔でですね、難しいですよ。いいですか？じゃあ正面の方と話しました。はい、今度横の方とやってみます。体を向きをお互いに今度向き合います。はい、では同じように簡単な自己紹介をしてみてください。どうぞ。塚尾豊と言います。仕事はビジネスコミュニケーションをしています。営業、接客、育成、その他販売ということですね。これからの時代にそこにスマホにできるものと近づいていきたいので分かるということは後者の方が追求してきた仕事をしているし、そういうことが習ったことをやった関係に伝えています。よく皆さん考えてくださってますね。はい、皆様ありがとうございました。決して黒くならずに話するって難しいですよね。はい、塚尾さんありがとうございます。そう、滑舌、相手の言ってる言葉って聞こえましたか？大丈夫？結構聞こえました？ひそひそになっちゃってるけれども多少ね。でも相手の言葉がきちんと聞こえれば滑舌がいいということになるんですけど、この滑舌がどうだったかです、相手の。低くても滑舌、相手の言ってることが聞こえる。これとても大事なんですね。ちょっとコントロールしていただいて、さあその次ちょっと次に進めますね。こういう休憩は後でやってみます。ボイストレーニングなんですけれども、まずちょっと皆さん指をこの右手の、よくヨガでやるこの2本指、人差し指と中指、ここの眉間をちょっと意識して触ってみてください。こういう感じですね。はい。ではおはよ